ちに行こう。あれ、あそこで何かが。チクタク、助けて助けて、死んじゃうよ誰か。はっきり言ってるのに、死んじゃうよ助けて。あれ待って、君、僕が見えるの？どうしたの？まさか本当に僕が見えるの？チクタク、よかった、本当によかった、これでミーシャが助かる。あ、ごめん、自己紹介がまだだったね。僕の名前はクロックボーイ、美しき夢の街ピノコニーの大スターさ。友達と一緒にこの街の平和を守ってるんだ。友達の名前はブラザーハヌ、ミスターソーダ、折り紙の小鳥、ハムスターボールの騎士、それからミーシャ。そうだ、ミーシャが危険な目に遭ってるんだ。チクタク、助けて助けて。言葉を話す時計、クロックボーイ、つまり現実には存在しないアニメのキャラクターが見えたってこと？え、どこにいるの？私には見えない。チクタク、僕を見ることができるのは素直で純粋で無垢な心を持った子供だけなんだと思う。例えばこの灰色の友達とかね。あ、私のどこが素直さ、純粋さ、無垢な心が足りないっていうの？チクタク、チクタク、灰色の友達、僕のことが見えるならきっと僕を助けてくれるよね。僕の友達のミーシャが大変なんだ、お願い彼を助けてあげて、このままじゃ死んじゃうよ。え、それじゃあ先に、その君にしか見えないクロックボーイを助けた方がいいよね。君を疑ってるわけじゃないの、夢の中では何が起きてもおかしくないから。私が行ってた場所は後でも大丈夫。チクタク、チクタク、早くついてきて灰色の友達。ミーシャが危険にさらされてるんだ、彼はあそこにいる、僕が案内するよ。ミーシャっていう名前は気になる。とにかく何が起こってるのか見に行こう。急いで、ハムスターボールの騎士みたいに早く。度胸があるなら、あそこに人が、俺と勝負しやがる。皆さん落ち着いてください。ルールを破りやがって、どうやって落とし前をつけてもらおうか。ボス、たっぷり殺してやりましょう。はあ、どうしてこんなことに。え、あの人を知ってるの？ほら見て、僕は嘘なんかついてなかったでしょ。本当にミーシャが危険にさらされてるんだ。チクタク、お願い、灰色の友達、ミーシャを助けて。クロックボーイと話してるの？うん、私も何があったのか気になる。チクタク、チクタク、こんなに混乱してるのは全部ボスストーンのせいだよ。ボスストーンは美しき夢の街で一番の悪党で、すごく貪欲なんだ。町の住民たちを全員追い出して貴重な石材を独占しようとしてる。そこで自分の手下を使って無教を混乱させて、みんなのプラスの感情を奪い去った。それ以来、美しき夢の町は不安と争いに満ちて、住民たちのまとまりもなくなっちゃったんだ。でも僕は美しき夢の町の守護者として黙って見ているわけにはいかない。クロックトリックを使って無境に流れるプラスの感情をみんなの心に戻せば、きっと前みたいに仲良くできるはずだよ。さあ灰色の友達、
君ならきっとクロックトリックをマスターできる。なんたって君は僕のことが見えるくらい特別だからね。それに君は美しき夢の街のお客さんだから、ボスストーンも君がいることは予想してない。君が手を貸してくれれば、あの大悪党も泡を吹くはずさ。今から教えてあげる。目を閉じて。チクタク。これで僕たちは一心同体だよ。体の中で力が流れている感じはするかい？さあ、今からあの怒っているギャングのボスのところに行こう。クロックトリックを使ってみんなにプラスの感情を注ぎ込めば、じゃーん、大成功さ。いいかい、絶対にクロックトリックを悪いことに使ってはいけないよ。僕たちは美しき夢の街の守護者だからね。チクタク。娘を引っ込んだろ。あの女に誰を送らせたのか思い知らせてやる。あいつはどうしてあんな風になっちゃったんだろう。それだ、それは君がクロックトリックを成功させた証拠だよ。それにしても、あいつの様子すごく怖いな。お、よーみんな失礼を許してくれ。夢の地ピノコニーによく来てくれたな。野郎ども、整列しろ。俺たちの客人をしっかり歓迎するんだ。は、はい。よーい、よし、ようこそ夢町ピノコニへ。その通り、アイオーンからしてみれば俺たちはみんな家族だ。みんな家族です。うわ、すごい。君は彼らの中でかなりの存在感を放ってるみたいだね。それなら彼らに出ていくようお願いできないかな。もちろんです。その全て皆さんの仰せのままに。野郎ども、解散だ。客人の憩いの時間を邪魔するんじゃねえぞ。はい、ボス。また来ましたね、お客様。あなたが僕たちを助けてくれたんですか？え、兄者、この灰色の友達を知ってるの？彼女は大切なお客様で、最近お友達になったんです。あなたにも話したと思うんですけど、覚えてませんか？あれって彼女のことだったのか。とにかくありがとうございました。あなたが駆けつけてくれなかったら、ここは大混乱になっていたことでしょう。ありがとう。こんなに早く再会できるとは思わなかった。さっきの混乱、仮面の愚者という集団が街で騒ぎを起こし、秩序を乱していたらしい。私は偶然この場所を通りかかり、取り調べを受けたんだが、その最中に何やら誤解が生じてしまってな。その結果、またあなたに迷惑をかけることになってしまった。このお姉さんも君の知り合いなの？一度会ったことがあるだけで、知り合いというほどではないさ。彼女、あなたとも出会えて光栄だ。綺麗なお嬢さん。綺麗なお嬢さんだが、さっきの男に何をしたんだ？あの一瞬の感情の変化は少し気になる。私もそれを聞きたかったの。一体何があったの？その通り、僕だよ、クロックボーイだよ。もちろん君のおかげでもあるけどね。君のクロックトリックがなかったら
美しき夢の街は大変なことになっていただろうから。クロックボーイ、さあ、あのアニメのキャラクターの、それが現実に現れたみたいなの。つまり無境の中にね。私もあんまり状況が分かってないんだけど、彼女が言うには素直で純粋で無垢な心を持つ子供にしか見えないんだって。私も子供と言える年齢は超えてしまっているようだな。だがそのクロックボーイが本当に存在するなら多くのことに説明がつく。え、君にも僕が見えるの？あなたのそばに何か実体のないものがいることはわかる。残念ながらあなたのようにコミュニケーションを取ることはできないがな。私たちは奥室に多少なりとも反応することでこの夢の中の不思議なものを感知できるのかもしれない。あなたはきっとその感覚が私よりも鋭いんだろう。最初はあの上品なメモキーパーがあなたの頭の中に何か残したんじゃないかと思っていたが、改めて考えてみるとこの夢の中には彼女のような特別な存在が少なくないようだ。あなたと別れてからほどなくして私は偶然舞踏会の会場に迷い込んでしまい、黒いベールをまとった女性にダンスに誘われたんだ。踊るのは初めてだったが忘れられない経験になった。ただ彼女に名前を聞くのを忘れてしまってな。ガーデン・オブ・リコレクションから来たことだけは分かっているんだが。ガーデン・オブ・リコレクション、記憶のアイオンに仕える人たちのこと？ああ、彼らはミームの形で世界を巡り特定の人の前にだけ現れる。あなたの言っているクロックボーイと似ていると思わないか？ファミリーの宴だけあって招待された客は私たちが想像しているよりもずっと多いのかもしれない。とにかくまたしても世話になったな。私は二人のデートを邪魔するつもりはない。どうか夢の中で楽しい時間を過ごしてくれ。デートじゃないから。行っちゃった。じゃあ私たちも？こっちはもう大丈夫だから君たちも好きなところに行くといいよ。ありがとう灰色の友達。本当にありがとうございました。やっぱり七死人はすごい人ばかりですね。また縁があったら会いましょう。また会おう、チクタク。ついてきて。今度は見えない友達に捕まらないようにね。私はピンボールマシンに乗らないといけないの。お先にどうぞ。私は後ろからついていくから。アジトってカフェ？着いた。ここだよ。ううん、そうじゃなくてこっち。うん、秘密のアジトは
中にあるの。大丈夫、夢の中では何が起こってもおかしくないし、毎日たくさんの人が空から降ってくるから通行人ももう驚かないよ。先にお手本を見せてあげるね。最初はちょっと暗いと思うけど、離れないようについてきて。ねえ、ちょっと聞きたいんだけどさ、君が女の子の気を引く方法って大っぴらに後をつけることなの？もう反システム時間になるけど。正確には45分だね。楽しい時間はいつもあっという間に過ぎるもの。そうだろ？クジャクちゃん、君の目って綺麗だよね。故郷はツガンニア？もっとヒントが欲しいのかい？例えば、僕がエビキンジンとか。花火の目は君ほど鮮やかじゃないけど、曇ってるわけでもないよ。全宇宙で君たちツガンニア人を知らない人なんていると思う？生まれつきの詐欺師で、泥棒で、八方美人で、それから腹黒。名実ともにね。花火に言わせれば、君は夢の中よりもマンホールの中にいる方が似合ってると思うな。あ、ちょうどあそこに一つある。早く行ったら？いや、その必要はないよ。薄暗い場所は僕の気質と合わないからね。やっぱり、この美しき夢の方が僕に合ってる。軽薄で、見栄っ張りで、見かけ倒しで、それに雨が降らない。僕の服はとってもデリケートだから雨風には耐えられないんだ。その減らず口閉じてくれる？クジャクちゃん、もう帰って。花火たち愚者はバカじゃない。カンパニーのワンコとお友達ごっこをするつもりはないの。へえ、その言葉は本当かな？君はカンパニーの人間と友達になったことがないのかい？花火がピノコニーの歴史を知らないとでも思ってるわけ？君たちのくだらない社内政治に花火を巻き込まないで。愚者、この宴に招待された時から君に選択の余地はない。早く誰につくか決めて、何も失わないようにした方がいいよ。ようなこと言うんだね。あのファミリーの手番を自分の側に引き入れたみたいな口ぶりだけど。ねえ、何したの？クジャクちゃん、服を脱いでひざまずいて、うーん、カンパニーは絶対にピノコニーを責めたりしませんって約束したとか？君、もう諦めたら？どうせ君たちは他人をチップにすることしかできないんだから。チップにすることの何が悪いんだい？ギャンブルのテーブルではチップだけが損したりしない。ガーデン・オブ・リコレクションも請求列車の人たちもそれをよく分かってる。彼らは賢いからね。でも本当に賢い人はそもそもギャンブルには参加しないと思うけど。ほら、花火の方が賢いと思わない？いい？クジャクちゃん、君もパブの招待を受けたことのある人なんだよ。仮面の愚者を仲間に引き入れたいなら頭を使って、笑いの神様が何を求めてるのか考えないと。花火がアドバイスしてあげる。君が誰も説得できないなら、口の聞けない人を仲間にしてみたら？少なくともそういう人なら君に反論しないんじゃないかな。じゃあね。ありがとう。口の聞けない人を仲間にする、肝に銘じておくよ。
本当に面倒だな。どうやらまたファミリーに会わないといけないみたいだ。こっちに来て。混沌としてるんだ。もう少し左。見て、綺麗な場所でしょ。観光客は本来ここに来ることが許されないの。私たちも他の人に見つからないように気をつけないと。でも心配しないで、別に危険地帯ってわけじゃないから。ここは黄金の時の教会だと思ってくれればいいよ。もっと外の向こうに行くと、今もファミリーが建設や改装をしてるの。私の秘密のアジトはこの中にあるんだ。こっそり中に入ろう。大金したい。ここは観光。おい、そこの二人、この先は工事中だから関係者以外立ち入り禁止だ。あ、もう見つかっちゃった。そこをどうにかしてもらえない？誰にも迷惑かけたりしないから。ダメだ。上の決まりでドリームメーカー以外は誰であろうと立ち入り禁止だ。ずいぶん固くなだね。誰だ、聞いたこともない。たとえ夢の主本人が来たとしても、お前たちを中に入れることはできない。これ以上小細工しようとしても無駄だ。帰ってくれ。それが双方のためだ。彼を説得するのは難しいみたい。他の方法を考えよう。もしかしたらまたクロックトリックが使えるかもしれない。これは別に悪いことじゃないよね。これ以上小細工しようとしても無駄だ。ってことだ。俺は今とても嬉しい。感じるかこの感覚。少しクレイジーと言ってもいいくらいの感覚だ。初代スラーダを10本立て続けに飲んだ後、無教ショップで丸一日使ってるみたいだ。ミアがここにいたら一緒に歌えたのに。彼女ならきっと俺の気持ちを分かってくれる。もうこの熱い気持ちを抑えることができない。美しいお嬢さん、お前を誘おう。俺と踊ってくれ今。おっと、それはもちろんダメだ。ルールはルールだからな。だがお前が俺と踊りたくなくても、それはそれで構わない。この熱い感覚、そして高鳴るハートさえあればいい。この気持ちがずっと続いてくれることを願うばかりだ。もちろんそれでもお前たちを通すわけにはいかない。それが俺の役目だからな。彼は本当に規則に忠実みたいだね。ああ、客人か。
ピノコニへようこそ。俺はハウンド家の一員で、無教世界の治安維持を担っている。ファミリーが守っているおかげで、夢の中に危険はないが、それはつまり、俺がお荷物で、ゴミ箱以下の存在だということを意味してるんだ。すまない。ただ、どうにも気持ちを抑えられなくて。とにかく、俺にプライベートな空間をくれないか。お前たちはこの美しい無境世界を心ゆくまで楽しむといい。ここで俺みたいなゴミ箱以下のやつと話をするんじゃなくてな。それはダメに決まってるだろう。俺の尊厳はもうほとんど残ってない。もちろん、お前たちは強行突破を選ぶこともできる。そうなったら、俺は命を懸けて戦うと誓おう。どうせ、もう失えるものなんてないからな。なんか、ものすごい罪悪感が湧いてきた。何度言わせるつもりだ。工事中だから立ち入り禁止だって言ってるだろ。お前たち何としても俺の前に現れるつもりか。自ら面倒を招くとはな。あまりいい気になるなよ。こっちだってお前みたいな奴は大勢見てきたんだ。若くて元気があるのをいいことに、何も恐れず毎日フラフラ遊びながら問題を起こす。利己的で社会に貢献することなんか全く考えてない。お前のようなルールを無視するガキにはお仕置きが必要だ。夜逃さず動く。へえ、リポッポしガツンとくるやつでいこう。まさか負けるとは。これが青春の力なのか。もしあの時の俺にもこんな力があったなら。ミア、俺たちは違う結末をたどったのかな。さっさと行け。これは勝者の権利だ。存分に楽しむといい。ようやく通れるようになったのはいいけど、彼ちょっと役に入りすぎじゃない。最終的にこうやって入れるなんて、クロックトリックって不思議だね。先は道がないから、ドリームメーカーの道具を借りるの。これからやることは君の想像を超えてるかも。修繕してるんだ。不思議だよね。あと空中に浮かぶ建材も利用できるよ。
ここから向こう側の建物の屋上に行けるのはちょっとした仕掛けを使わないといけないんだけど、確かここに隠しておいたはず。出てくるの何度見ても夢っぽいと思う。それじゃあ行こう。生命の本能。ようこそ凡人のステージへ。ピノコニー大劇場だよ。ここからだと全体を一望できるんだ。今回は少し複雑な構造だね。よく考えないと。銀河から多くの芸術家、建築家、学者を招いてドリームメーカーっていうチームを結成してピノコニーの美しい夢を紡いでいるの。ここは観光客が足を踏み入れない開拓地だから、街の中心みたいに賑やかじゃないけど、私はこういう静かな雰囲気が好きなんだ。建物からこの建物まで一瞬で移動した。現実世界ではありえないよね。今までと同じだね。もう慣れてきたでしょ。一体どこがおかしいんだ。長いことスラーダを飲んでないせいか、それとも2ヶ月錬金してるせいか、
どうして今日に限ってインスピレーションが湧いてこないんだ。誰だ、なんで観光客が。どうやって入り込んだのかは知らないが、今は邪魔しないでくれ。期限までに提出できなかったら君たちまでひどい目に遭うぞ。アイデアだ。紙に書いておこう。いや、寝て目を覚ました頃には忘れてるに決まってる。思い立ったらすぐ行動するべきだ。いっそのことを今から再現してみるか。考え事しながら言っちゃった。でもパズルのピースを残してくれたね。質問答えてみろ。マイナスだ。命は不思議ですね。ですか。ここ本当に複雑な構造だね。通るたびに頭が痛くなる。ドリームレンズを起動するだけじゃなくて、何度かオフにしないとクリアできないんだもん。できた。ここを通り抜ければもう障害はないはずだよ。鳴り響き。前回は見張りなんていなかったはずだけど、私が何度も出入りしたせいで
注意を引いちゃったのかな。迂回するのは難しそう。あいつらを気絶させるしかないね。よし、じゃああいつらを追い払おう。目は逃げる。答えてみろ。出て。研究の価値あり。本質は同じ。ガツンと来るやつで行こう。回答を立てる。マイナスだ。着いた着いた。ここだよ。歌声、どこから聞こえてくるんだろう。この歌知ってる？傷つく誰かの心を守ることができたなら、あのロビンの曲だよ。もうすぐ調和セレモニーだから、無境の中でも時々彼女の曲が演奏されるの。ここは夢の中の空に一番近い場所で、街の喧騒から離れていて、ドリームメーカーの言い争いもない。誰にも邪魔されることなく、今の風景、人、そして夢を感じられる。なんて綺麗なんだろう。時間が永遠に黄金の時にとどまって、金色の夢になってる。パブの愚者やガーデンのメモキーパー、放浪する巡回レンジャー、カンパニーの使者、請求列車の七死人、それから私。ここでは理由に関係なく誰もが平等に眠りにつく。それぞれの目的はあるだろうけど。ごめんなさい。本当は私は密航者なの。やっぱり君は騙せないね。私の故郷はとっくの昔に滅びてるの。レギオンの仕業かもしれないし、スウォームのせいかもしれない。私はピノコニーの多くの現地人と同じ生還難民なんだ。調和はあらゆる人々を受け入れた。遠くから来た放浪者たちもね。でもファミリーは彼らを受け入れたけど、結局みんなここの人じゃないの。この輝かしい大都会の中で、ある人の夢はピノコニーと名付けられたけど、ある人の夢は現実と変わらない。ここに来る普通の人たちはみんな最初は同じ目的を抱いてるのに。私もそうなの。現実の私は叶わない望みを抱いてる。それはあまりにも強烈で、だから無境に訴えることにした。ロストエントロピー症候群。この言葉を聞いたことはある。奇妙な現象なの。この病気にかかった人は物理構造が不可逆的な慢性乖離に陥る。要するにゆっくりと消えていくってこと。そしてその消失は周りの人にはほとんど気づかれない。人並みに走ることもジャンプすることも他の人と会話することもできる。全部正常に見えるの。ただいつも人より少し遅いだけ。
それがさらに遅くなっていって、いつか自分と世界全体の境界が曖昧になる。現実と夢が同じようにバラバラになるせいで区別がつかなくなる。だからどうしても拒めなかった。想像できる？この夢の中では私、冷たい医療カプセルの中にいなくてもいいんだよ。医者の言葉を忘れて、自分の体で好きなものを聞いて、見て、触って、考えて、感じられる。この世界は真実じゃないけど、この感覚は何よりも大切なの。今、この瞬間のように。ごめんなさい。ちょっと事情があって、まだ全部は打ち明けられないの。でも、君に正直に伝えたいこともある。時計屋の遺産は、確かに私が追い求めてるものだけど、だからといって、それをめぐって私たちが対立する必要なんてない。少なくとも、私はそんなこと望んでない。地を突き破り、朝日に向かって咲き誇る。そして私に囁くの。招待状の質問を覚えてる？生命体はなぜ眠るのか。見て、この夢の地では全てが許され、あらゆる可能性がある。振り返りたくない過去は泡のように消えて、向き合いたくない明日は永遠に訪れない。人々はなぜ眠ることを選んだのか。私はね、夢から覚めるのが怖いからだと思う。なんだか重苦しい雰囲気になっちゃったね。ごめんなさい、こんなはずじゃなかったんだけど。どうすれば空気を変えられるかな。そうだ、君は列車に友達がたくさんいるんだよね。こういう状況になった時っていつもどうしてるの？霧吹き？それはちょっと直接的すぎるかも。他に方法はないの？コーヒー、今は入れる条件が整ってないと思う。他の人のやり方も参考にした方がいいんじゃないかな。自撮り、自撮り、それいいかも。っていうか、ここには何度も来てるのに、どうして写真を撮ることを思いつかなかったんだろう。でも一人で撮るのはちょっと慣れないな。一緒に撮らない？記念だと思って。笑わないでほしいんだけど、私カメラを向けられるのが怖いの。はい、君が持って。ちょっと待ってね、準備するから。よし、撮ろう。
帰るの？時間が経つのって本当に早いね。私も現実世界に戻って休もうと思ってるの。行こう。黄金の時でお別れしよう。